一つ目、三重県女子高生殺人事件。どうも、ゆっくり霊夢です。どうも、ゆっくり魔理沙だぜ。霊夢はアニメの聖地を訪れたことってあるか？旅行ついでに巡ったことはあるわ。おお、どうだった？楽しかったか？好きだったアニメのワンシーンを思い出して、めちゃくちゃテンション上がっちゃったわ。あまりに嬉しくて、記念写真まで撮ったわね。かなり楽しんできたんだな。そういう魔理沙はどうなの？私も半分の月が昇る空っていう作品の聖地に行ったぜ。三重県の伊勢市だったな。へえ、そうだったのね。虎尾山って場所が聖地として有名だったな。だが、ちょっと嫌な事件を思い出して複雑な気分になったぜ。事件って何なの？実はそこで、女子高生が殺害される事件が起こってしまったんだぜ。アニメの聖地が殺害現場になっちゃったの？殺害事件が発生した日はくしくもスーパームーンが見れる夜だったんだ。作品のテーマが月だったから、これまた複雑な気分になったぜ。そんな偶然あるの？驚くのはそれだけじゃないぜ。女子高生を殺害した犯人は、なんと同じ学校に通う男子生徒だったんだ。もしかして恋人関係だったの？いや、恋人ではなかったんだが、二人は特殊な関係だったんだ。特殊って一体どんな関係だったのか気になるわ。2015年9月28日の午後21時半頃、警察に人が倒れているという通報が入ったぜ。通報者である青年は、電話口で、心臓マッサージをしていると言ったが、かなり動揺していたぜ。心臓マッサージをしているってことは、かなりの緊急事態ってことよね。ああ、蘇生させようと必死になっていたんだと思うぜ。警察や救急隊員が現場に向かうと、制服を着た女子高生が血を流して倒れていたんだ。怪我をしちゃったのかしら。彼女は、刃物で胸を刺されて死んでいたんだ。ってことは、誰かに殺されたってことじゃない。その通りだ。遺体は心臓を一突きされており、ほぼ即死状態だったんだぜ。そのすぐそばには、凶器として使われた、刃渡り約20センチメートルの包丁が放置されていたんだ。包丁で一突きなんて、殺すことに対して迷いが一切ないように思えるわ。被害者である H さんは、当時18歳で高校3年生だったんだ。そして犯人は、同じ学校の同級生の Y だったんだぜ。そういえば、警察に通報したのは青年だったけど、Y のことかしら？いや、通報したのは、H さんの恋人だ。H さんの殺害現場には、警察が到着する前から恋人がいたってことかしら？他にも H さんの母親や、友人など男女10人がその場に居合わせていたぜ。そんなに人が集まっていたなんておかしくないかしら。なぜそうなったのか、理由が知りたいわ。犯人である Y は、H さんの殺害後に、友人や交際相手へ連絡を取っていたんだ。意味がわからないわ。Y は、H さんの後を追って自殺するつもりだったが、放心状態になっていたそうだ。死にたくても死ねなかった。といった内容の LINE も送っているぜ。相手を殺して、自分も死ぬつもりだったなんて、まるで心中だわ。霊夢の言う通り、二人は心中を計画していたんだ。その証拠に、H さんの遺体には抵抗した痕跡がほとんどなかったんだぜ。だけど、二人は恋人関係でもないのよね。ああ、それぞれ別に恋人がいたんだ。それなのに、なぜ一緒に死のうとしたのよ。H さんと Y は仲のいい友人同士だったんだ。だが、その関係は徐々に歪なものになっていたんだぜ。順を追って聞きたいわね。じゃあ、まずは被害者の H さんの人物像を話していくぜ。母子家庭で育った H さんは、アニメ好きのおとなしい女子高生だったぜ。学校の成績も良く、所属していた演劇部ではリーダー的存在だったんだ。後輩にも慕われていたそうだぜ。へえ、順風満帆の学生生活を送っているって感じがするわね。行事などにも積極的に参加して、頑張っていたみたいだぜ。しかし彼女は、今回の事件の数ヶ月前に、一度失踪したことがあるんだ。失踪ですって？すぐに警察に捜索願いが出されたんだが、それだけでは済まなかったぜ。H さんを心配した友人が SNS で彼女の行方を探す、という騒動にもなったんだ。結構大事になっていたのね。H さんはどうして姿を消したのかしら？ H さんは18歳までに死にたいという願望があり、友人にも話していたんだ。彼女が失踪したのは18歳の誕生日直前の夜だったんだぜ。話通り、命を絶とうとしていたんだろうな。友達が必死に探していたのも、H さんが自殺する可能性があったからだったのね。彼女は精神的に不安定な部分が多かったそうだ。だから、早く止めないと、取り返しのつかないことになると周囲は感じたんだろうな。高校生って思春期だから色々と悩みも多いし、わからなくはないわ。H さんの場合は、自分に自信がなかったんだと思うぜ。日頃から自分には価値がない、と話していたという証言もあるからな。あんまりそんなこと言ってると、本当に落ち込んじゃうわね。
もう口癖になっていたんだと思うぜ。それに H さんの腕にはリストカットの跡もあったんだ。周囲の印象以上に、彼女は思い悩んでいたんだろうな。リスカートまであったなんて深刻ね。失踪事件を起こしたのも、思い詰めた結果だったのかしら？そうだな。H さんは失踪から数日後に保護されたんだが、どうしても自殺したい、と訴え続けていたんだ。それを周囲が何とか説得して、彼女は家へ帰ることができたんだぜ。そんな状態の H さんを連れ帰るのも大変だったでしょうね。だが、そのまま放っておくこともできないからな。目を離しちゃうと、またふらふらと姿を消しちゃうかもしれないわ。そう考えると、H さんって危なっかしい人物だったのね。彼女は普段の生活の中でも危ない行動が多かったんだ。会話の途中に発作的に落ち込み、その度友人になだめられていたんだぜ。それでも安定しない時は Y に抱きつき、気分が落ち着くまでじっとしていたんだ。お付き合いしていない異性と抱き合っていたの？それはいろいろと誤解を生むんじゃないかしら。Y の恋人もその場にいたそうだが、不機嫌になってしまったそうだな。自分の恋人が他の子と触れ合っているところなんて見たくないと思うわ。だが、当の H さんは全く気にしていなかったぜ。いやいや、そこは気にしないと関係に亀裂が入っちゃうわ。H さんの考えていることが、わからなくなってきたわね。H さんのような行動の原理は見捨てられ不安と呼ばれているぜ。初めて聞いたわ。どんな意味なの？恋人や友人から見捨てられそうだと感じると、なりふり構わず行動してしまうんだ。大きな声で泣き出したり、自殺をほのめかしたり、リストカットをしたりするんだ。見捨てられないように気を引こうとするわけだな。H さんの行動は、それに近い感じがするわね。この行動は、境界性パーソナリティ障害の症状の一つでもあるんだぜ。H さんは境界性パーソナリティ障害の可能性があるの？まあ、断定はできないぜ。彼女は知り合いの中でも、特には家執着していたぜ。そうね。不安になった時に抱きつくほど、Y のことを頼る相手として信頼していたんだわ。Y は H さんを拒絶するようなことは一切しなかったんだ。そんな彼に、H さんは甘えたかったのかもしれないぜ。けど、それって友達の範疇を超えていないかしら？むしろ恋人同士に見えるぜ。二人は高校2年生の時に同じクラスで、3年生になってからはクラスが離れてしまったんだ。それからもずっと、一緒にお昼ご飯を食べていたんだぜ。二人が付き合ってると思い込んでた人もいたんじゃないの？可能性はあると思うぜ。それだけ H さんと Y の距離は近かったんだ。親友以上、恋人未満ってやつかしら？恋人よりも重要な存在だったのかもな。Y は H さんを受け入れ続け、二人はすっかり共依存の関係になっていたと考えられるぜ。頼れる人がいるのはいいことだと思うわ。でも、依存しちゃう関係って歪んでいてやばい気がするわね。きっと Y は、彼女のことを放っておけなかったんだろうな。でも、お互い学校の友達ってだけよね。そこまで関係が深まることってあるのかしら？いい意味でも悪い意味でも、二人は気があったんだと思うぜ。それに Y はもともと面倒見のいい性格をしていたんだ。そうだったの？ああ、次は Y の人物像について解説していくぜ。犯人の Y は、6人兄弟の次男として生まれたぜ。Y はよく弟や妹の世話をしていて、家族仲も良好だったんだ。大家族だったのね。H さんに対する面倒見の良さも、そこから来ていたんだろうな。同級生の女の子というより、世話の焼ける妹みたいな感覚だったのかもしれないわ。Y は周囲から、真面目で優しい人物としても認識されていたぜ。近所の人とすれ違う時も必ず挨拶をしていたんだ。悪い噂とかはなかったのかしら？特になかったみたいだな。事件が発覚した後も、周囲は Y が犯人であることを不思議がっていたんだ。人を殺すような性格じゃないって思われていたのね。家庭も平和だったからな。年中行事はみんなで祝っていたし、兄弟の運動会にも家族総出で応援しに行っていたんだ。絵に描いたような仲良し家族だったのね。そんな家庭で育った Y が殺人犯になるなんて、誰も思っていなかっただろうな。衝撃的だったと思うわ。ちなみに Y の家庭は、事件が起こる5、6年前に伊勢市内に引っ越してきたんだ。そして当時、同じ中学に通っていた H さんと仲良くなったんだぜ。ほうほう、そこから同じ高校へ進学したってことなのね。二人は互いを親友と呼び合っていたんだが、H さんは Y へある頼みをするようになるんだ。一体何の頼みをしていたのかしら？死にたいから刺して殺してという内容だ。何度も頼まれたことで、Y は、殺してあげた方が彼女にとって幸せなのかもしれない、という思考に至ったと考えられるぜ。なんでそうなるのよ。一緒にいるうちに、彼女の不安定な精神に同調してしまったんだろうな。影響を受けやすかったってことかしら？それもあるだろうし、H さんが苦しむ姿を見ていられなかったのかもな。だから殺したっていうの。
Y は彼女を殺さないといけないと思い込み、実行してしまったんだぜ。これと似た現象で同情自殺というものもあるんだ。自殺したい人の相談を受けるうちに同情してしまい、一緒に死んでしまうというものだな。そんなことが実際に起きているっていうの？多感な時期である10代に多く見られる現象だぜ。今回の事件でも、Y は H さんを殺害した後に、自ら命を絶つ計画をしているんだ。ちょっと気になることがあるんだけど、いいかしら？どうしたんだ？ Y は H さんが憎かったわけじゃなく、頼まれたから仕方なく殺したのよね。そうなると、ただの殺人事件ではなくなるんじゃない？ああ、嘱託殺人という扱いになるだろうな。殺人の場合は無期懲役や死刑だが、嘱託殺人の場合はそこまで重い罪にならないことが多いぜ。ほうほう、そうなのね。しかし、今回はあらかじめ凶器を用意するなど、計画性が高いからな。警察も殺人事件として扱っていたみたいだぜ。用意していたってことは、事前に二人は決行する日を決めていたの？周りの人は、異変に気づかなかったのかしら？気づかなかっただろうな。事件当日、H さんはいつものように登校して、体育祭や文化祭の準備をしていたんだ。普段通りだったのね。一方で Y は、恋人に LINE で H さんを殺しに行く、という連絡を入れていたんだ。そんな連絡が来るなんて、相手もびっくりしたと思うわ。しかも、その次の連絡では、H さんを殺害した現場の写真を送っているんだぜ。そんなもん送りつけてくるなんて怖すぎるわ。さらに彼は、現場に遺書のようなメモも残しているんだ。そこには H さんを殺したのは僕ですという内容が記されていたぜ。犯人がわかるように、わざわざ書き置きしていたの？ Y は自らの罪を明らかにして、死ぬつもりだったんだぜ。しかし心中は失敗に終わり、H さんだけがこの世を去る結末になってしまったんだ。そもそも、未成年同士で心中を計画したっていうのが驚きだわ。ただの口約束ではなく、実行してしまったのが恐ろしいよな。二人は本気だったんだと思うわ。H さんの遺族からしたらたまったもんじゃないでしょうけどね。H さんの自殺願望は知っていたと思うが、本当に実行するとは思わなかっただろうな。しかも犯人が、仲の良かった Y という点にも驚愕したはずだぜ。現場にいた恋人や友人も、ショックすぎてトラウマになったんじゃないかしら？その可能性はあると思うぜ。しかも事件が起こる数時間前までは、学校で元気に過ごしていたのよね。きっと信じられない気持ちだったに違いないわ。ああ、そうだな。さて、以上で今回の事件についての解説は終わりだ。アニメの聖地で殺人事件ってだけでびっくりしたわ。でも、内容は予想以上に衝撃的だったわね。事実は小説よりもきなりとは、よく言ったものだぜ。まさか高校生同士で心中するとは、誰も思わなかっただろうな。それに二人は恋人じゃなかったっていうのも驚きだわ。だが、H さんの恋人は二人が浮気関係にあると思っていたみたいだぜ。そう思っても仕方ない気がするわ。なんだか、かなりドロドロとした関係性よね。最初は友達として仲良くやっていたんだろうな。だが、どこかでタガが外れてしまったんだと思うぜ。そんな関係になる前に離れた方が良かったんじゃない？お互いに依存してしまうと、そうはいかないんだろうな。H さんにとって Y は精神的な拠り所だったんだ。Y もそんな H さんを見放せなかったんだぜ。高校生の恋愛って、漫画やアニメで見る爽やかなイメージがあったわ。それはちょっと夢を見すぎているんじゃないか？実際はもっとドロドロしているし、問題も多いぜ。恋人や友人関係なく、ちょうどいい距離感で相手と付き合うことをお勧めするぜ。あまり依存しすぎちゃうと危険だもんね。今回の事件のように、相手からの無茶な頼み事でも答えようとしてしまう危険があるからな。それは困るわ。人付き合いは慎重にしないとね。二つ目、和歌山新聞配達女子高生刺殺事件。1988年6月22日午前5時40分頃、和歌山県和歌山市園部の新興住宅街の路上で事件が発生した。新聞を積んだ自転車と、事件の被害者となった F さんが、血だらけで倒れているのを別の新聞配達員の男性が発見。男性は F さんが交通事故に遭ったんだと思い、すぐに通報した。F さんは血まみれの状態で、幅6メートルほどの市道の端に仰向けで倒れていて、F さんは病院に搬送されたが出血多量で死亡していた。実は救急隊が駆けつけた時にはすでに手遅れだったようだ。そんな、そして亡くなった女性の身元は当時15歳の女子高校生 F さんだと判明した。事件の第一発見者は新聞配達員の男性だったのよね。ああ、彼は F さんと違う新聞社に勤めていたが、F さんと同じ地区で配達を担当していたため、F さんとは顔見知りで、仕事中にすれ違うと挨拶を交わしていたそうだ。いつも顔を合わせる女の子が路上で血を流して倒れているなんて、とてもショックだったでしょうね。そうだな。
男性が通報した時の F さんの服装は、配達に出た時と同じく白いシャツと、チェック柄のスカートのままで着衣に乱れはなかった。そして F さんは交通事故に遭ったと思われていたが、自転車の前かごには、配達中の長官の残り31部とスポーツ新聞の2部が収まったままで、これは交通事故ではなく、殺人事件だったと判明したんだ。ええ、もし交通事故だったら、衝突の勢いで新聞がバラバラに飛び散っていそうだわ。それに自転車には、車に衝突した形跡はなかった。さらに救急隊が確認したところ、F さんの首や肩に刃物のようなもので、5箇所も切りつけられていたのが確認されているんだが、抵抗した際にできる防御創は一切なく、F さんに残された傷跡は全て背中側にあった。そのため F さんは背後からいきなり襲われたものだと見られている。背後からいきなり襲われたら抵抗する余裕もなかったでしょうね。犯行に使用された凶器は、2センチ幅の片刃のナイフ類だったと推定されていて、5箇所あった傷跡の1箇所は右耳の後ろあたりで、頸動脈を切断されていたことから、F さんは犯人に襲われてすぐに命を落としたと考えられている。事件が起きたのは担当区分を、半分ほど配り終えたほどのところにある住宅街だったが、F さんの悲鳴を聞いたという人はいなかった。そして現場には凶器も残されておらず早朝だったため、目撃者もいなかったんだぜ。早朝の住宅街で殺人事件が起こるなんて恐ろしいわ。被害に遭われてしまった F さんはどんな人だったのかしら。この事件の被害者となった F さんは、県立高校に通う高校1年生の15歳だった。15歳で新聞配達をしていたの？偉すぎるわ。F さんの両親は離婚していて、事件当時 F さんは母親と姉と共に暮らしていたぜ。F さんの家庭は経済的に裕福とは言えず、F さんは1988年4月に高校へ進学すると、自宅から約200メートルほど離れた場所にある読売新聞の直売所の面接を受けて、アルバイトをするようになったんだ。真面目で一生懸命な性格の F さんは休むこともなく、バイトに精を出していた。そして新聞配達のバイトだけじゃなく、夜になるとレストランでもアルバイトをしていたようだ。高校1年生なのに朝も夜もバイトをするなんてとても働き者だったのね。やっぱり家計を助けたいという思いがあったのかしら。ああ、母親の助けになりたいという気持ちもあったし、遊ぶお金や欲しいものを買いたい、という女子高生らしい動機があったことを周囲に話していたんだぜ。うんうん、わかるわ。高校生になると欲しいものがいっぱい出てくるし、友達とお出かけするのにお金も欲しくなるわよね。他にもテレビ番組を録画できるビデオデッキが欲しいと、姉に打ち明けていたそうだ。母親におねだりしないで、自分でその費用を貯めるなんて本当に良い子じゃない。そして F さんは明るい性格で、友人からの信頼も厚い女の子だった。しかし新聞配達は早朝に一人で外で歩くし、F さんは原付の免許もなかったので自転車で新聞配達を行う。そのことを心配した F さんを、母親は自転車で追いかけたり車で送ったりしていた。確かに親としてはまだ、高校1年生になりたての女の子が早朝に自転車で動き回るのは不安よね。F さんが本格的に一人で配達に回るようになったのは、仕事に慣れてきてからだったぜ。F さんは真面目で一生懸命な子だったのよね。ああ。だから雨の日も休日も休まず真面目に働き続けていたんだ。先ほども言ったように F さんは明るい性格で、職場の同僚たちからも好かれており、学校だけではなく職場でも馴染んでいたんだぜ。家計の手助けをしたいけなげな女子高生なら好かれて当たり前よ。私も可愛がっちゃうわ。事件が起こった6月22日も F さんが準備を整えて、出発する時も職員が、今日も頑張ってね、と呼びかけると、元気に返事をして配達エリアに向かっていった。それが最後の言葉だったのね。配達エリアの住宅街は直売所からはどれくらい離れていたの？自転車ならそう遠くまでは行かせないわよね。直売所から 1km 離れた場所だ。事件が発生した際は目撃者がいなかったが、5時11分頃にジョギングをしていた男女は F さんの姿を目撃している。しかし特に変わった様子は見られず、順調に配達をしていたようだ。男女が F さんを目撃してから、事件発生までの28分の間に F さんを見た人はいなかったの？ああ。次に F さんが発見されたのは路上で倒れている時だった。たった28分の間に何があったのかしら。この事件は凶器も発見されず目撃者もいなかったが、唯一の物証があった。どんな物証があったの？現場に残されていた血のついた足跡だ。犯人は刺されて大量出血をした F さんのそばにいて、地面にできた血だまりを右足で踏んでいた。そこから現場に右足の足跡が点々と12箇所残されていたんだ。その血は現場の周囲3メートルにわたって飛散していた。でも一気に血が噴き出したわけでもないなら、
血だまりができるまでは時間がかかりそうな気がするわ。その通りだ。少なくともそれなりの時間がかかるとされている。つまり犯人は即座に逃走せずに、血だまりができるまで現場に留まっていたとされている。いくら早朝の時間帯で、人がいなくても現場に留まっていたなら目撃されるリスクは高くなるわね。リスクを顧みないで現場に留まったのには、何か大事な理由があったのかしら？そのことについてだが、もしかして犯人は頸動脈を、切られた F さんが死亡する様子を確認していたのではないかと考えられている。生き絶える瞬間まで観察していたなんて怖すぎるわよ。未解決事件だからこの謎は解明されていないが、犯人が犯行時に履いていた靴は特定されている。その靴はアシックスのジョギングシューズのオークランドで、サイズは24センチから25センチだ。そのサイズだと犯人の性別を特定するのは難しそうね。女性でも靴のサイズが24センチなんて珍しくないもの。その通りだ。だから靴跡だけでは犯人の性別の特定には至らなかったんだぜ。そのオークランドは珍しい靴だったのかしら？いや、この靴は和歌山県内だけでも、1987年11月から事件当日まで2685足が販売されている。そのうちの657足までは、販売先まで、そこから16足までは所有者を突き止めることに成功した。すごいわ。まさに警察の威信をかけた執念ね。だがそれ以上の特定はできなかったんだ。この靴は大量生産されているし、靴の情報だけで犯人を絞り込むのは不可能だった。そうね。もしかしたら県外で購入している可能性だってあるもの。警察は本当に限られた情報だけで捜査をしなければいけなくなり、捜査は難航した。最初は通り魔の犯行と思われて捜査が開始されていたんだが、他の事件に巻き込まれてしまった可能性も否定できなかった。でも F さんの服装には乱れがなかったのよね。乱暴を目的にした事件だとは考えにくいんじゃない？霊夢の言う通りだ。だからそれが第一目的とした事件ではないと考えられている。警察は F さんに関係がある約1100人の人物から事情を聞き、さらに不審者の約1400人をリストアップして捜査に及んだ。この捜査に投入された捜査員は約8万9500人だ。そんなに投入されたのね。それだけ警察が本気だったことがわかるわ。ああ、もちろん警察だけではなく遺族も情報提供を呼びかけ続けたが、有力な情報が手に入ることはなかった。事件現場に右足だけ足跡が残っていたのかについては、わざと残していったと考える人もいるようだ。もし犯人がわざと足跡を残していったなら、普段履いてない靴を履いて、犯行に及んだ可能性や、徒歩で襲撃したと思わせるための偽装工作だった可能性もあるとされている。本当に何も絞りきれていないのね。実は先ほど犯人が男女かもわからないと言ったが、F さんは周囲の人に、配達中に変な男によく会う、と話していた。重要な証言じゃない。もしその変な男が事件に関係しているなら、F さんの行動パターンも把握している可能性が高いわ。そして犯人が男の場合、靴のサイズが24センチから25センチということから、成人前の少年である可能性もあると思われているぜ。だが結局、血の足跡以外にも物証を得られず、犯人にたどり着くことができないまま、2003年6月22日に公訴時効が成立する。結局犯人の性別も年齢も、犯行目的も不明のまま幕を閉じてしまったんだ。当時の和歌山県警刑事部長は、時効となってしまったことに、犯人を逮捕することができず残念だ、と述べているぜ。悔しいわ。捜査に関わった警官や、娘を失った遺族の無念や悲しさを思うと胸が痛くなるわよ。そうだな。犯人を処罰することはできなくなったが、真相を究明する努力は今後も続けていきたい、とも語っている。ちなみにネット上では、F さんは何らかの事件を目撃した説や口封じに消されたという説、F さんの父親が借金をしていて、その返済のために保険金目当てで狙われた説が挙げられているが、どの説も信憑性がないものばかりだ。真相がわからないから様々な説が囁かれているのね。さらに10年後の1998年7月25日に、現場から250メートル離れた夏祭りの会場で、和歌山毒物カレー事件が、発生していて4名が死亡した事件があるだろう？ええ、有名な事件だわ。F さんの名字がカレー事件を起こした犯人と同じため、関連性があるのではないかというとんでもない説もあるんだぜ。それはさすがに飛躍しすぎよ。あの事件の加害者の名字は全国でもかなり多いでしょ。ああ、まあこれは浅はかな考えだが、それだけたくさんの推測がされているってことだ。この事件とは類似した事件はないのかしら？近畿地方で1988年3月18日に起きた事件で、犯人の足のサイズが25センチだったというものがある。
残念ながらこの事件も未解決のまま時効を迎えてしまった。F さんが殺害されるたった3ヶ月前にも、靴のサイズがほぼ似ている事件が起きていたのね。どんな事件だったのかしら？名古屋妊婦切り裂き事件だ。この件で犯人と思われる人物は男性だと考えられている。お腹の中に電話の受話器と、ミッキーマウスのキーホルダーが詰められていた事件でしょう？ああ。代わりに赤ん坊が取り出されていた狂気的な犯行だ。この時、被害に遭った赤ん坊は奇跡的に助かっている。その事件はあまりにも残虐で日本中を震撼させたわね。そうだな。今もなお、未解決事件といえばこれだとネットでは取り沙汰されている有名な事件だな。この事件も性的暴行の形跡はなく、被害者が抵抗した痕跡もなかった点も同じだが、2000円ほど入っていた財布は紛失していた。じゃあ物取りの犯行かしら？もちろんその線もあるが、それ以外の金目のものは手をつけられていなかったんだ。そして凶器も遺留物も発見されず、指紋が丁寧に拭き取られていることから、犯行後に冷静に確実に証拠隠滅を図ったことが考えられる。不審な人物は目撃されなかったの？いや、いくつか証言があるぜ。まず当日の午後3時10分から20分頃の間に、とある主婦自宅で玄関のドアノブをガチャガチャ回される音がした。そしてチャイムを鳴らされ、不審に思いながらと出てみると、30歳前後のサラリーマン風の小柄な男が、中村さんのところを知りませんか？と聞いてきた。主婦は気味が悪くなり、知らないと言ってドアを閉めた。そしてこの男と似たような人物は、現場付近で何人かの人に目撃されているんだ。複数の目撃情報があったのね。ああ。主婦の他にも小学生男児がこの人物を目撃している。男の特徴は、37歳から38歳程度の男性で、丈の長い黒っぽいジャンパー姿に、メガネやサングラスはかけておらず、薄茶色のベレー帽のような帽子を着用していて、コートの襟を立てて顔を隠すような、姿勢で両手はポケットに入れて歩いていたそうだ。そして塾から帰る途中の小学5年生男児が、現場になったアパート西側の路上で、この人物と特徴の同じような、人相の男が約10分ほどうろついていたのを目撃したと証言している。確かに今回の事件と似ているわ。でも、もし同一の犯人だったら結局捕まっていないのよね。そうだな。それに靴のサイズだけで、この事件と同一犯だという可能性がある確証はどこにもない。なのでこのことについては、下手な憶測を避けるためにこれ以上解説するのはやめておくぜ。そうね。私もその方がいいと思うわ。三つ目、ベッキー・ワッツ失踪事件。初耳な事件なんだけど、名前からして、ベッキー・ワッツって人が失踪したってことかしら？あながち間違いではないな。失踪したのはイギリス南西部ブリストル市に住んでいた16歳の少女、ベッキー・ワッツさんだ。失踪したのは2015年の2月19日のことだぜ。16歳って言うと、まだ女子高生だったのね。遊びに行ってそのまま帰らなくなったのかしら？いや、そういうわけではなかったんだ。ベッキーは内向的な性格の少女で、2月19日の午前中にママ母のアンジーが目撃したのを最後に姿を消したんだぜ。それは奇妙だわ。失踪前って、出かけて行ったとか家出したとかが多いんじゃないかしら？家族もそう思ったんだろうな。ベッキーの失踪が大ごとになったのは、翌日20日の夕方のことだったぜ。急にいなくなって丸1日以上帰らなかったら、そりゃ警察に連絡もするわよね。そこからベッキーの捜索が開始され、まずは彼女が持ち出したものが確認されたんだ。家出なら着替えとか当面のお金とかも持ち出されてるはずね。ベッキーは何を持って行ったのかしら？なくなっていたのは、ベッキーの携帯電話やタブレットコンピュータのみだったんだ。お金も着替えも持って行っていなかったんだぜ。家族に外出することも言わず、お金も着替えも持って行ってないなんて、いよいよ事件の匂いがしてきたわね。ママ母のアンジー以外に、ベッキーを見た人はいなかったのかしら？いたぜ。それがアンジーの息子でベッキーの義理の兄である、姉さんマシューズとそのガールフレンドショーナボアだ。この二人は、失踪当日に家にいたが、ベッキーは見ていない。ただ、家のドアが閉まる音がした、と話したぜ。家のドアが閉まる音。ということは、ベッキーは自分から外出したってことになるわね。ドアの音だけっていうのは頼りない情報だけど、ベッキーが自分から外出したことだけはわかるわ。他に家族の目撃情報はないのかしら？なかったぜ。父親のダレンは仕事人間で、家を開けていたようだからな。そうなのね。にしても、姉さんが義理の兄ってどういうことなの？最後にベッキーを目撃したアンジーは、ベッキーのママ母で、彼女の実の息子が姉さんなんだ。彼は食料配達の仕事をして独り立ちしており、すでに家にはいないはずだが、その日はショーナと家にいたようだな。ガールフレンドと一緒に里帰りしていたのかしら？それはともかく、話を続けるぜ。警察は当初、
この姉さんと翔奈の証言も参考に捜査を行ったんだ。ベッキーの失踪はかなりの騒ぎになり、ファインドベッキーというハッシュタグが SNS で出回ったんだ。このタグの投稿は200万人以上に届いたそうだぜ。すごいことになっているわね。これだけの騒ぎになったら、どこかで目撃した人の証言が集まりそうだわ。だが、そういう情報がないまま、事件は急展開を迎えるんだ。急展開ってどういうことなの？ドアの閉まる音を聞いたと証言していた。姉さんと翔奈が逮捕されたんだ。え、家にいたがベッキーを見ていない。だがドアの閉まる音は聞いた。という証言は真っ赤な嘘で、この二人がベッキーを誘拐していたんだ。急展開すぎて頭がクラクラしてきたわ。ベッキーは無事だったの？残念ながら、姉さんと翔奈が逮捕された翌日、庭に埋められた遺体が発見されたぜ。ベッキーの遺体はバラバラに分解されてしまっていたんだ。姉さんと翔奈がそれをやったのよね。逮捕されたのはこの二人だけじゃないが、主犯格となったのは姉さんと翔奈だぜ。この二人とベッキーの間に何かあったのかしら。殺人をしたことは許されないけど、何か事情がないと納得がいかないわ。理由はあるにはあるが、霊夢が納得するような理由じゃないぜ。聞いたら余計に嫌な気持ちになるだろうな。それでも聞かせてほしいわね。この事件の実質的な主導者だったのは、ベッキーの義理の兄である姉さんだぜ。翔奈はそれに協力していた共犯者だ。じゃあ、ベッキーの誘拐を主導したのは姉さんってことね。義理の妹を殺害するなんて、どんな動機があったのかしら？シンプルで胸クソの悪い話だが、目的は性的暴行だ。姉さんと翔奈のカップルは、近所の子供を誘拐して暴行するという強行を繰り返していて、スタンガンを使用することもあったんだぜ。嘘でしょ？そんなことに翔奈も手を貸していたの？姉さんは力で他人を支配する性格だったようで、翔奈も暴力を振るわれていたんだ。じゃあ、翔奈は仕方なく犯行に加担していたのね。必ずしもそうとは言えないが、翔奈が犯行に協力していたことは間違いないな。彼女自身も問題になる性格を持っていたんだ。今度は何よ、多重人格とかじゃないわよね。翔奈の困った性格は、虚言癖だぜ。虚言癖って、大きなことを言ってしまったり嘘をついたりする性格の癖のことかしら？ああ、嘘をつくことが癖になってしまい、その嘘をつき通すことに快感を覚えてしまうこともあるんだ。そのせいか、翔奈は警察の尋問に対して、嘘をつくときに微笑みを浮かべていたんだぜ。それを聞くと、翔奈もかなり常軌を逸している感じがするわね。だが、いくら虚言癖持ちで嘘を繰り返していた翔奈でも、素人が警察の捜査をごまかすことはできなかったんだ。それで、2月28日の逮捕につながったのね。ああ。そして翌日に変わり果てたベッキーの遺体が発見されたわけだ。こうしてみると、どうしようもないカップルが、家族の症状快楽目的で誘拐して、殺してしまったっていう事件になるわね。平たく言ってしまえばそういうことだな。この事件は全英に衝撃を与えたんだぜ。犯人がまさかの身内だったんだから、大きな話題になるのもしょうがないわね。実際、ベッキーの遺体が発見された場所の近くには、多くの献花がされ、葬式の費用を募金するためのホームページも開設されたんだ。イギリスの人たちは優しいのね。それで、逮捕された姉さんと翔奈はどうなったのかしら？二人とも裁判で裁かれているぜ。どういう内容の裁判になったの？姉さんは当初、殺意がなかったことを主張したぜ。ベッキーの素行を正すために脅すつもりだったと話したんだ。さらに翔奈をかばうためか、彼女は事件には無関係だと証言していたぜ。さすがに無理のある話な気がするけど、それは本当なのかしら？姉さんはすでに一度嘘をついているし、それも嘘なんじゃないの？霊夢の想像通り、その証言は真っ赤な嘘だったぜ。姉さんの証言を否定する証拠となったのは、近所の店の防犯カメラの映像だ。防犯カメラ？何が映っていたの？姉さんと翔奈の二人が、犯行に使うスタンガンやロープを購入している映像だぜ。そのまんますぎて開いた口が塞がらないわ。これは疑いようのない証拠ね。ああ、結局姉さんと翔奈の犯行を覆すような事実が出ることもなく、裁判は進んだんだ。ここまで聞いた感じだと悪質でしかないんだけど、どれくらいの罪が言い渡されたのかしら？最終的に姉さんは最低33年の終身刑、翔奈は17年の懲役刑を言い渡されたぜ。検察の誘拐の目的が性的暴行であるという主張に、裁判官も同意したんだ。姉さんは小柄な10代の少女との行為に執着していると判断したんだぜ。救いようのない犯行の割に、罪が軽くないかしら？確かに、異常なカップルが快楽のために起こした誘拐殺人としては、随分と軽い求刑だぜ。実施したわけでもなく、最初から最後まで姉さんと翔奈は嘘にまみれていたわけだしな。刑が軽いのには、何か理由があったの？
その材料となるのは、ベッキーと姉さん、そして翔なの。複雑な家庭環境にあるぜ。複雑な家庭環境って言われても、パッとイメージしにくいわね。具体的に言うと、事件の被害者と加害者となった3人の家庭環境と、青少年の育成をサポートする団体の問題だ。青少年の育成をサポートって、日本でいう児童相談所とか NPO 法人とかかしら？その認識で間違いないぜ。健全な成長を見守るという名目で、この3人にはサポート団体が関わっていたんだ。その数なんと、16団体だぜ。16って相当な数ね。でも、それだけの数の団体が関わっていたのに、事件を防げなかったの？まさにそこが問題となったんだ。サポート団体は、ベッキー、姉さん、翔奈の3人が、それぞれ辛い過去を持っていて、問題を抱えているという見解を示していたんだが、そもそもの調査が不十分だったと言われているんだぜ。姉さんと翔奈だけではなく、ベッキーも複雑な問題を抱えていたの。ベッキーは生みの親と同居していないんだ。最後に彼女を目撃したアンジーは実母ではなくママ母と言ったが、そこからも複雑な事情が伺えるぜ。両親が離婚して、父親とアンジーが再婚したって感じかしら？断定はできないが、おそらくはそうだな。さらに、アンジーの実子の姉さんは、抑うつ症状をはじめとした不調を抱えていたぜ。働いて独り立ちはしていたが、問題を抱えていたんだ。姉さんに問題がないとはとても言えないし、納得しちゃうわ。じゃあ、翔奈はどんな問題を抱えていたのかしら？翔奈は8人の子供を母親一人で育てるという、深刻な貧困家庭に生まれているんだ。さらに、母親と同居するまでは施設で育てられていたんだぜ。母親一人で子供8人、どうしたらそういう状況になるの？これは余談なんだが、イギリスは一人親家庭などに対する福祉が手厚いことで有名なんだ。あら、日本みたいな貧困がなさそうでいいことじゃない？それだけなら実にいいことなんだが、問題がないわけでもないんだ。福祉が手厚いから、子供を作って生活保護で生活する人も多いんだぜ。10人以上の子供を産み、年間500万円以上の生活保護を受給している人もいるくらいだ。言いたくはないけど、生活保護目的で子供を作る一人親が多いということね。一人の母親が8人の子育て。しかも施設に子を預けたことから察するに、翔奈の家庭もそうだった可能性があるんだぜ。翔奈が問題を抱えているかもしれない。というのもよくわかったわ。姉さんと同じく、犯行が許されるわけではないけどね。ベッキーだって複雑な環境だったのは同じだもの。霊夢の言う通りだと思うぜ。でも、それだけ青少年問題が大きな話題なのに、サポート団体の関わりが不十分だったの？そうだぜ。その最たる例が、ベッキーと姉さんが家族であることをどの団体も把握していなかったことだ。え、義理の兄弟くらい把握してないの？それができていなかったんだ。そうなると、この家で姉さんとベッキーの間に圧力が生じていても、サポート団体は認知できないことになるぜ。兄弟であることすら把握していないんじゃ、それも無理はないわね。さすがに警察も、サポート団体の関わりが不十分だったと指摘しているぜ。サポート団体はこの事件を受けて、家庭環境などの調査を十分に行うことと、団体同士の横の連携を強めることを発表しているぜ。家庭環境とかプライバシーの問題もあるから連携も難しいかもしれないけど、同じような事件を起こさないように情報は共有しないといけないわね。とまあ、この事件はイギリスの家族形態、そして青少年問題が根っこにある事件でもあったんだ。話題が大きくなったのには、そういう背景もあるということだぜ。日本でも、青少年の犯罪は大ごとになりやすいわね。最後に事件の関係者、つまりベッキーや姉さんの家族、そして周囲のその後を話しておくぜ。身内同士の事件なんだから、家族のショックは大きいわよね。ああ、まず仕事人間だった父親のダレンだが、この事件以降、精神的苦痛のために服薬を余儀なくされているぜ。仕事人間で家庭を顧みなかった自分を後悔しているようだ。そりゃ、そうもなるわよね。さらに、ベッキーについての回顧録も出版しているぜ。イギリスの問題にもつながる事件だし、この本をきっかけに同じような悲劇が減るといいわね。次に、姉さんの実母であり、ベッキーを最後に目撃したアンジーだ。彼女は姉さんについて、息子をまだ愛しています。でも私が愛している息子は、あんなモンスターになる前の息子です。どんなに時間がかかってもいいから、前の息子に戻ってほしい、と話しているぜ。モンスターになる前の息子ってどういうことなの？具体的に言うと、事件を起こす前の姉さんのことだろうな。事件を起こした姉さんは息子ではない、とも取れる発言なんだぜ。あんまり言いたくはないけど、事件を起こした姉さんも姉さんじゃないの？こればっかりは部外者がどうこう言えることじゃないが、霊夢の言いたいこともわかるぜ。そして最後に、ベッキーの生みの親である女性、ターニャだ。
そういえば、ベッキーの生みの親の話はこれまで出てこなかったわね。ターニャはこの事件を、青少年サポート団体に加入しているぜ。彼女は、残念ながら私の娘は、助けを求めるだけの声を出せなかった。この事件の教訓が生かされて、娘と似た境遇にある若い人が声を上げられる環境になったら素晴らしい。青少年には担当者と二人でじっくり話すための時間と空間が必要だ。姉さんが危険な人物であることは、ベッキーもわかっていたはず。だけどアンジーや他の家族がいる前では気を使って話せなかったのではないか、と、持論を話しているんだ。ターニャとベッキーがどういう関係にあったのかはわからないけど、子供が声を上げられない状況なのは問題だわ。日本の児童相談所の問題でも言われているが、子供が声を上げたとしても家に帰らなきゃいけなくなることが多いんだ。問題のある家族を告発しようとしても、報復されることを恐れて、泣き寝入りしている子供は日本でも多いが、ベッキーもそうだったのかもしれないな。難しい問題だわ。ちなみに、この事件を忘れないために、現場近くの公園にはベッキーズベンチというベンチが設置されたぜ。この事件が多くの人の記憶に残って、事件を誘発する社会問題が防げるようになるといいわね。まったく、その通りだと私も思うぜ。家族が幸せに暮らせないのは辛いことだからな。さて、今回は事件概要、人間関係、周辺の環境などなど、複雑な構図の事件だったから、簡単なまとめをしておくぜ。助かるわ。まず、被害者になったのはイギリス南西部ブリストル市に住む、16歳の少女、ベッキー・ワッツだ。そして犯人となったのは、当時はすでに独立していた、義理の兄であるネイサン・マシューズとショーナ・ボアのカップルだぜ。ネイサンとショーナは、ベッキーの目撃情報の時点で嘘をついていたのよね。ああ、ベッキーの家にいたネイサンとショーナは、彼女を見てはいないがドアの閉まる音は聞いたと嘘をついていたんだ。警察の捜査で、それは嘘だと暴かれたけどな。それで二人が逮捕されて、翌日にベッキーが発見されたのよね。ベッキーの遺体はバラバラにされた無残な状態で発見されたんだ。後の検察の見解では、ネイサンは性的暴行のために、ベッキーを誘拐したとされており、裁判官もその主張を支持しているぜ。姉さんとショーナはその前にも子供を誘拐して痛めつけていたのよね。姉さんは暴力的な性格で、ショーナにも暴力を振るっていたんだ。ショーナは仕方なく姉さんに従っていたようにも見えるが、虚言癖という問題を抱えていたぜ。ショーナにも問題があったのよね。裁判の結果、姉さんには最低33年の終身刑、ショーナは17年の懲役が言い渡されたんだ。この事件の背景には、彼らの複雑な家庭環境と、イギリスの青少年問題も絡んでいるとされているからだと私は考えているぜ。ショーナの家が典型的な例よね。8人の子供を母親一人でなんて、無理がありすぎるわ。ああ、ショーナは施設に入っていた時期もあるしな。さらに、ベッキーと姉さんの家庭も複雑で、それを表すかのように、それぞれが精神的な問題を抱えていたんだ。それで、たくさんのサポート団体が関わっていたのよね。数にして16もの団体だな。だが、ベッキーと姉さんが義理の兄弟だったという、家族構成すら把握できていない始末だったんだ。イギリスの社会問題や青少年サポートも絡んだ、複雑な事件だったのよね。姉さんとショーナは許せないけど、背景を考えると何も言えなくなるわね。事件に対する反響の大きさが、問題意識の大きさを物語っているぜ。ベッキー捜索の段階で作成されたハッシュタグは、SNS で200万人以上に拡散されているし、事件現場には大量の献花がされたんだ。しかも、葬儀費用の募金のためのホームページもできたのよね。今後、こういう事件を起こさないためにも、根っこにある問題が解決されることを祈るしかないぜ。家の中でこんなことが起こるなんて、辛すぎるわ。四つ目、岩石光一事件。まずは事件の概要について説明していくぜ。よろしくお願いするわ。2004年6月20日の午前7時頃、茨城県岩井市で、当時16歳の平田さんが倒れているところが発見されたんだ。ちなみに岩井市は、2005年3月22日に佐島郡佐島町と合併して、現在は坂東市になっているぜ。そうなのね。ところで平田さんは、一体どんな状態で倒れていたの？彼女は、利根川沿いにあった排水路近くの草むらでうつ伏せ状態になっていたんだ。それを、たまたま近くを車で通りかかった男性が見つけたんだぜ。それは大変だわ。発見時は息はしていたの？ああ、意識を失って重体だったものの、その時はまだ息をしていたぜ。しかし病院へ搬送されてから7時間30分後、平田さんは息絶えてしまったんだ。彼女は助からなかったのね。残念だわ。発見時は生きていたし、もう少し早く誰かに見つけてもらえたら、助かっていた可能性もあるのかもしれないな。
でもどうして平田さんは、亡くなってしまったのかしら？彼女の死因は窒息死で、首には携帯のストラップが巻きついていたんだ。え？ってことは、そのストラップで平田さんは殺されたの？ああ、その可能性が高いぜ。しかも殺害現場は、平田さんが倒れていた場所ではないと言われているんだ。でも倒れていたのは草むらだったのよね？確かに発見されたのは草むらだが、その時に平田絵里奈さんは靴を履いていなかったんだ。それにもかかわらず、彼女の靴下には汚れがなかった。靴がないのに、靴下が汚れてないって変だわ。それじゃあ彼女は、どうやって草むらまで行ったのかしら？霊夢が疑問に思うのも無理ないぜ。謎すぎて頭がぐるぐるしてきたわ。一旦落ち着くために息でも吐いてみたらどうだ？すう、はぁ、あ。あ、なんだか落ち着いてきた気がするわ。そりゃよかったぜ。話を戻すが、被害者である平田さんは、自ら草むらに行ったのではなく、犯人に連れてこられたのではないかと言われているんだ。そうなの？ああ、しかも彼女の持ち物である、財布とプリペイド携帯がなくなっていたんだぜ。ってことは、貴重品目当てで誰かに襲われたのかしら？もしくは財布やプリペイド携帯に、犯人と繋がる証拠が残っていたのかもな。なるほどね。貴重品以外の持ち物はなかったの？身につけていた衣服以外の持ち物は見つからなかったんだが、平田さんが発見された現場から600メートルほど離れたコンビニに、彼女の自転車があったんだぜ。彼女は、事件が起こる前にコンビニへ立ち寄っていたってこと？そういうことだ。そして自転車のカゴの中には、プリペイドカードが入ったままだったんだ。プリペイドカード？プリペイドカードは、プリペイド携帯を使用するときに必要なカードだぜ。じゃあ彼女は、プリペイドカードを買うためにコンビニへ行ったのね。いや、購入したのはそれだけじゃないぜ。え？他にも何か買っていたの？その辺も含めて、平田さんの人物像と、事件当日にどんな行動をしていたのかも解説していくぜ。うんうん、気になるから教えてほしいわ。平田さんは県立高校に通っていたぜ。しかし、今回の事件が起こる直前の、2004年6月14日から16日まで学校を休んでいたんだ。もしかして、風邪でもひいちゃったのかしら？学校を休んだ理由については不明だが、17日には学校に登校してきたんだ。そして担任が平田さんに話を聞くと、彼女は家に居づらいと語っていたんだぜ。高校生くらいの子って、思春期ど真ん中だし、家族との関係に悩むことはありそうよね。ああ、家族に反発して喧嘩になることも多い時期だろうな。わかるわ。なんか無駄にムカムカしちゃうのよね。霊夢の場合はただのわがままだと思うぜ。さらに平田さんは、家にいたくなかったのか、事件当日の20日は明け方まで帰ろうとしなかったんだ。そんな時間まで帰らないなんて、危ないんじゃないの？かなり危ないと思うぞ。警察に見つかったら補導されると思うぜ。それにしても、明け方まで彼女は何をしていたのかしら？事件当日の平田さんがしていた行動についてだが、まず彼女は午前0時頃に一人でファミリーレストランへ行ったんだ。そんな夜遅くに女子高生が一人で、びっくりするよな。彼女はファミリーレストランに入った後、知り合いの女性にメールを送って待ち合わせしたんだ。その人と会う目的があったのね。ああ、平田さんは1時間ほどその女性と食事をしながら会話していたんだぜ。お家で家族とご飯を食べなかったのかしら？あくまで予想だが、家族と食事をすることを避けていたのかもしれないとも考えられるぜ。だから知り合いをファミリーレストランに呼び出したんだろうな。ほうほう。そして午前1時36分に店を出たんだ。え、そんな詳しい時間どうやってわかったの？平田さんが支払いを済ませたレシートに記載してあったんだ。そっか、レシートって日付とか時間がしっかり書いてあるもんね。ああ、そうだぜ。ファミリーレストランを出た平田さんは、向かい側にあるコンビニへ行ったんだ。そこで彼女は、プリペイドカードを購入しようと思った。しかし、このコンビニにはプリペイドカードが置いていなかったんだ。なので平田さんは知り合いと共に、近くの公園で時間を潰すことにしたんだ。深夜の公園ってなんだかドキドキするわね。昼間とは雰囲気が違うからな。それに学生だと、お金もそれほど持っていないだろうしな。確かに、公園ならお金を使わずに済むわ。どれだけ長居しても怒られることがないってのもあると思うぜ。そして平田さんは公園で、もう一人の知り合いが来るのを待っていた。その知り合いはすぐに来たの？平田さんは1時間ほど待っていたんだが、結局来なかったんだ。夜遅くに出歩くのが嫌だったのかもしれないわ。まあ、都合が良くなかったり、いろいろな事情があったんだろうな。平田さんと一緒に待っていた知り合いの女性も、午前4時頃には帰ったんだぜ。もう早朝の時間帯じゃない。ああ、朝練がある人たちが起きる時間帯だよな。しかし平田さんは、その後も家に帰宅せずコンビニへ向かったんだ。その時間帯ならコンビニくらいしか空いてないもんね。
他の店は、ほとんど閉まっていると思うぜ。うんうん。平田さんは早朝のコンビニで、おにぎりと缶コーヒーを買ったんだ。きっと朝ごはんにするつもりだったんだろうな。育ち盛りの学生なのに、それだけで足りるのかしら。とりあえず何か食べるものを買いたかったんじゃないか？さらに平田さんは、キーホルダー型のナイフ付き工具を購入している。え？そんなもの一体何に使うの？女子高生が買うものにしては物騒だが、護身用にナイフを購入した可能性もあるぜ。女の子が家に帰らずうろうろしていたら、不審者に声をかけられやすいからな。それはそうよね。変な人が寄ってきそうだわ。でもコンビニで買い物した後は、何をしていたの？コンビニの棚の前で携帯をいじっていたみたいだ。しかも平田さんは、床に座り込んでいたので、コンビニの店員さんに注意されたんだぜ。他のお客さんの邪魔になっちゃうもんね。ああ、そうだよな。平田さんは注意されたことによって、居づらくなってしまったのか。午前5時頃コンビニの外に出たんだ。そして別のコンビニに移動したんだぜ。いろいろなコンビニを転々としていたの？平田さんは、コンビニ以外に一人で時間を潰す場所がなかったんだろう。まるで家出少女ね。どうしても家へ帰りたくなかったように見えるよな。平田さんはその後、午前5時45分頃に、プリペイド携帯で警察に数回連絡を取っているんだ。え、トラブルにでも巻き込まれたのかしら？彼女は警察に財布をすられたと言っていたので、トラブルにあったと考えていいだろう。そして平田さんは、最寄りの警察署の連絡先について尋ねていたんだぜ。最寄りってことは、一番近い警察署に行こうとしていたのね。しかし、この連絡から約1時間後に、平田さんは草むらで倒れているところを発見されるんだ。直前まで警察と連絡を取っていたのに、ああ、1時間というわずかな時間で、平田さんは首を絞められて、草むらに放置されたんだ。ちなみに霊夢は、平田さんが使用していたプリペイド携帯って、誰が買ったものだと思う？え、家族の人に買ってもらったものじゃないの？それか、平田さんが自分でバイトして貯めたお金で買ったとか？実は、そのどちらでもないんだぜ。このプリペイド携帯は、とある男性が平田さんに買い与えたものだったんだ。ちょっと待ってよ。とある男性ってどんな人なの？平田さんと交際していた、当時36歳のスリランカ人男性だぜ。いやいや、女子高生と36歳が付き合うってヤバくない？しかも日本人じゃなくてスリランカ人って、いろいろ情報が渋滞しているよな。驚いちゃったわ。この男性は平田さんにプリペイド携帯だけでなく、1万円以上するプリペイドカードも渡していたんだ。そんな高いプリペイドカードを与えていたの？36歳なら社会人として働いている年代だろうし、それくらいのプレゼントは特に苦だと思っていなかったんだろうな。けど、女子高生にそんなものを買い与えるのってどうなの？犯罪臭がプンプンするわ。確かにそうだよな。そして男性は事件後、警察に出頭して、携帯を買ったのは自分だと語ったんだぜ。え、もしかして、この人が犯人？警察も、この男性が平田さん殺害に関わっているのではないかと疑ったんだ。だって怪しいもの。しかし、男性は容疑を否定した。さらに事件当日はアリバイがあり、男性が平田さんを殺害したという証拠も出てこなかったんだぜ。じゃあ、わざわざ警察に出頭したのはどうしてなの？この男性は、日本に不法残留していたんだぜ。不法残留って？不法残留とは、オーバーステイとも言うんだ。在留期限があるにもかかわらず、それを無視して日本に在留したり、そもそも在留資格がないのに日本へ在留し続ける違法行為だぜ。そうなのね。スリランカ人の男性は、平田さんの事件によって、自らの不法残留が隠しきれないと思ったんだ。どうせバレちゃうなら、先に警察へ出頭しちゃえって思ったのね。実はスリランカ人の男性の他にも、平田さんの周囲には怪しい人物がいたと言われているんだ。え、それって誰なの？平田さんと以前付き合っていた元彼だ。彼は当時18歳でトラックドライバーとして働いていたんだが、事件当日は無断欠勤して職場に来なかったんだぜ。何か出勤できない理由があったのかしら。しかも、その後2日間にわたって行方をくらましていたんだ。はぁ？怪しすぎるでしょ。その間に証拠を隠している可能性があるよな。うんうん、2日もあったら隠せると思うわ。だが、この元彼は平田さんの事件には関わっていないと言っているんだ。本当なのかしら。ああ、彼が事件に関与しているという証拠も出てきていないからな。なんだか腑に落ちないけど、証拠がないんじゃ仕方ないわよね。この事件は、現在に至るまで、犯人が逮捕されていない未解決事件なんだ。そもそも事件が発生したのって、今から20年近く前なのよね？ああ、2004年に起きた事件だからな。それだけ昔だと、当時の証拠とかもなくなっていそうだわ。
年数が経つと、なかなか厳しくはなってくると思うぜ。そういえば、平田さんを見かけた人の証言ってなかったの？コンビニの前にあったベンチで、仮眠をとっている平田さんを見かけた人はいたんだがな。ふむふむ。けど、それだけの証言じゃ、犯人逮捕には繋がらないわよね。茨城県では、今回の事件と手口が似ている事件が起こっており、同一犯ではないかとも言われているんだぜ。そうなの。似ているってどんなところが似ているの？2003年7月9日に起きた、五日町女子高生殺害事件なんだが、被害者が女子高生という点と靴を履いていないのに、靴下が汚れていなかった点が似ているんだ。そんなにも似ている点があったのね。しかも発見された場所は、道路の脇にある用水路だったんだぜ。平田さんも排水路近くの草むらで発見されていたわよね。ああ、どちらの被害者も同じような場所に放置されていた。そして死因が窒息死という点も共通している。もし同一犯だとしたら、恐ろしいわね。他にも事件を起こしているかもしれないからな。ちなみに茨城県では、現在でも、今回の事件の犯人に繋がる情報を集めているぜ。さらに茨城県警察の公式サイトでは、被害者が当時身につけていた服装なども公開されている。どんな服装をしていたの？半袖の黒色ジャケットに、半袖の青色 T シャツで、下はジーンズのハーフパンツ姿だ。動きやすそうな格好をしていたのね。かなりボーイッシュな服装をしていたみたいだぜ。そしてこの事件は、茨城県警察情報提供報奨金制度の対象でもあるんだ。初めて聞いたんだけど、その制度って何なの？事件を解決する有力な情報を提供した人に、報奨金を支払うという制度だぜ。へえ、そんな制度があるのね。少しでも情報を集めるために、そういった制度が設けられているんだ。さて、じゃあ、そろそろ今回の事件のまとめに入るぜ。この事件は、まだ若くて未来のある女子高生が、何者かによって殺されてしまった。そうね。けど、明け方まで女子高生が一人で過ごすっていうのも危ないわよね。しかも室内ではなく、外で夜明かしているからな。かなり危ない状況だと思うわ。家に帰りたくないという気持ちが強かったんだろうな。友達の家とかに泊まることができればよかったんだけど。まあ、友達にも家族がいるから、突然泊めてくれっていうのは言いづらいだろうからな。それもそうだわ。家族と折り合いが悪い場合、帰るのが嫌になってしまうかもしれない。しかし、人通りの少ない時間帯である深夜や明け方まで外にいると、不審者に命を狙われるリスクがあるぜ。怖いわ。危ないことには、できるだけ巻き込まれないように気をつけような。5つ目、八王子スーパー南平事件。これは1995年の7月30日、東京都八王子市大山和田市長の、スーパー南平の事務所で、女性3人が拳銃で頭を撃たれて、殺害された事件なんだ。この殺人事件は、正式には、大和田町スーパー事務所内拳銃使用強盗殺人事件という。拳銃？ここは日本よ。でも、1995年に起きた事件なら、とっくに解決されているでしょう？解決どころか、犯人の動機も、不明な未解決事件なんだぜ。それは不気味ね。続けてちょうだい。先ほども言ったが、この事件の被害者は、パートの女性従業員と、アルバイト女子高生従業員の計3人だ。3人とも2回事務所内で、拳銃を持った何者かによって射殺されている。銃を向けられたら、男の人でも抵抗できないわ。女性なら3人いても無理よね。パート従業員女性には、額と頭頂部にそれぞれ1発の計2発。アルバイトの2人は、後頭部に1発ずつ撃たれて亡くなった。ひどすぎるわ。後頭部に撃たれたら、すぐに救急車が来ても、治療は間に合わないかもしれないわ。事件は21時15分から数分間の、出来事なのではないかとされていて、パート従業員女性の知人が迎えに来た、21時20分に発見され、撃たれてからすぐに絶命したと見られているぜ。犯人の動機がわからないと言っていたけど、お金目当てじゃないの？いや、犯人は銃撃後に金品などを、奪わず逃走しているんだ。金庫に鍵がかかっていた可能性はあるのかしら。金庫を開けようとした痕跡もなく、貴金属類や被害者の持ち物には、一切手をつけていないことから、金品目的ではないようなんだ。それなら3人のうち誰かに恨みを抱いていたとかは？警察もそう考えたのか、強盗目的から強盗と怨恨の、両面から捜査しているぜ。悔しいけど、1995年なら、もう時効を迎えたんじゃないの？霊夢の予想通り、事件発生から、15年後の2010年7月に公訴時効が迫っていたが、殺人罪と強盗殺人罪などの、最高法定刑が死刑の罪については、公訴時効を廃止して、訴求適用する改正刑法及び、刑事告訴法が同年4月に施行されたんだ。つまり、どういうこと？
時効が成立しない。だから今も捜査が続けられているんだぜ。捜査の継続ができているのは、法改正のおかげだったのね。よかったわ。未解決のまま時効を迎えるなんてやりきれないもの。ああ。ちなみにこの事件は、捜査特別報奨金対象事件、捜査機関が犯人を特定していない事件では、最も古い事件だ。法改正のタイミングも、銃が使われたっていう事件性も、とにかく異様な事件よ。日本で暴力団やテロリストが、使うものだと思われていた銃が、一般人市民に向けられたという、この事件は日本における銃犯罪の、ターニングポイントとも言われている。市民としては恐ろしいわ。もっと詳しく事件までの経緯を説明するぜ。よろしくお願いするわ。事件当日の16時46分、夜勤予定のアルバイトの女子高生 B が、勤務先から2、3分の距離にある、自宅から自転車で出勤した。16時48分には B と同じく、夜勤のパート従業員の A も出勤して、A は知人男性に車で送ってもらった際、勤務後に小料理店に行く約束をしていたんだ。だから事件が起きて、すぐに知人男性が訪れていたのね。17時には A と B が21時までの勤務を開始した。レジは3台あったが、1台を閉めて、2台をそれぞれが担当していたぜ。A は夜間店長で、売上金を、金庫に保管するのが役目だったんだ。店に不審な動きはなかったのかしら？変な人が来店していたとか。17時30分に店の前をうろついて、店内を覗き込むような動きをする。白いシャツにグレーのズボン、年齢は50代くらいの男がいたと買い物客が証言している。それだけで証拠にはならないけど、買い物客の記憶に残るってことは、相当不審な動きをしていたのね。そうだな。その1時間後、18時30分に男性従業員が、勤務を終えて退社していこう。店には A と B のみになった。この日は同時間にスーパーから、30メートルほど離れた距離にある公園で、毎年開催されている、自治体主催の盆踊り大会が始まったぜ。近くで盆踊り大会があったのなら、お店の近辺は、太鼓や人の掛け声で、騒がしかったでしょうね。鋭いな。このことが事件に繋がってくるんだぜ。18時50分、この日は非番だったアルバイトの C が、シフトの確認をするために自転車で来店した。非番だったのに、事件に巻き込まれてしまうことになるのね。シフトを確認したら帰ってもいいはずなんだが、B と勤務後に合流する約束をしていたため、閉店まで店に滞在することになっていたんだ。そういうことだったのね。そして閉店の1時間前である19時59分、その売上金を持って2階の事務所に行き、金庫の上に置いた。この時の B と C の様子はどうだったのかしら？目撃情報によると、レジを担当していた。B の近くに C がいて、勤務が終わったら一緒にお祭りに行こう、と話していたらしい。つまり、この時 A は事務所に行っていて、店内で働いていたのは B だけだったということ？ああ、20時30分頃には C もいたが、この時あたりの様子を伺う。不審な男が目撃されている。男は20時45分にも、店前の路上から通り過ぎた白い乗用車の運転席から、店内を覗き込んでいる姿が目撃されていたぜ。その不審な男の目撃情報はいくつも寄せられていたのね。レシートによる記録もあるが、20時51分には閉店間際に、C が牛乳や卵を購入していることが分かった。この同時刻、A が閉店準備をしつつ、近所の買い物客と会話をしているんだ。その買い物客は C とも話していて、この後 B とお祭りに行く、と話していたらしい。店員さんと話すなら、普段からよく来る常連客だったのね。おそらくそうだろう。そしてこれが3人の存在を目撃した、裏付けできている最後の情報だぜ。20時56分に、若い男女が閉店間際に、買い物をして白いセダンで立ち去っている。この客が事件当日の最後の客で、犯人を目撃した可能性もあり、警察もこの二人の素性を探ったんだが、何もわからなかったんだ。このお客さんが帰って、その後に閉店したのね。その通りだ。21時にスーパーナンペイは閉店時刻を迎え、B は残りのレジの売上金を持って事務所に行き、夜間店長の A が受け取って金庫に保管して施錠した。店の周りに怪しい車があったと言っていたけど、この時の店の周りの様子はどうだったの？公園の盆祭りは佳境を迎えて、太鼓の演奏がより一層響き渡っていた。店は戸締まりと施錠、消灯を済ませたが、その駐車場では車を止めていた住民が、スーパー横の通路に不審な男がいるのを目撃している。閉店を迎えたのに通路にいる男は怪しいわ。目撃者の車のライトが当たると、顔を伏せるようにしてその場を立ち去ったらしい。ライトが眩しくて顔を伏せたとも、考えられるけど、なんか怪しいわね。21時7分に盆祭りが終わり、近辺にはいつもの静けさが戻った。
令和21時15分に、事務所から知人男性に、迎えに来てくれるよう電話をかけて、それとほぼ同時に事務所の、セキュリティシステムが稼働し、入り口が施錠されたぜ。ここまでは問題もなく、予定通り閉店作業が進んでいるわね。だが、21時17分にスーパーの近くの交差点で、高校生カップルがスーパーの方角から、火薬破裂音を数回聞いている。この音は、近所に住んでいる住民も数人聞いているんだ。銃声だったのかしら。このタイミングで誰か通報していれば、犯人が捕まったかもしれないわ。それは難しいかもだぜ。祭りの後だから、花火の音だとも、考えられるからな。そう言われたらその通りね。私でも聞き流すわ。日本で銃声が響くなんて誰も思わないわよ。この音の数分後、21時20分に、A の知人男性が約束通りスーパーに到着した。まだ外に出ていない A を待っており、事務所の方を見ると明かりがついていて、人の気配があったらしい。しかし、25分ほど待っていても、A は出てこなくて、A が先に、小料理屋に行っているのではないかと思って、店に確認をしたんだが A は来ておらず、不審に思ったという、もしかしたらまだ事務所で着替えているのかと、考えた知人男性は、他の女性がいるかもしれないため、店の女将を連れてスーパーに戻った。それでご遺体が発見されたの？そうだ。女将が先に事務所を訪ねて声をかけたが返事はなく、知人男性を連れて再度事務所に向かって、事務所の内部を確認したところ、銃で撃ち抜かれた3人を発見した。これで事件が発覚したのね。女将と知人男性の気持ちを考えると胸が痛くなるわ。22時8分、現場近くの八王子駅前交番に駆け込み、駐在の警察官に知らせた。こうして事件が公になったんだぜ。当然、すぐに警察が捜査を始めたんでしょうけど、何か分かったことはあったのかしら？3人の殺害時の様子が分かった。A は体を縛られていなかったが、銃のグリップ部分で右の顔面を殴られており、その後、金庫の脇に突き飛ばされて、額と頭頂部に銃を押し付けられ、それぞれの位置に一発ずつ銃弾を撃ち込まれていたぜ。卑劣で残忍すぎるわ。女子高生二人はどうだったの？二人は粘着テープで口を塞がれて、うつ伏せでお互いの右手と左手を、縛られた状態だった。それで至近距離から後頭部に、一発ずつ撃たれて殺害されていたんだ。ひどいわね。A だけが殴られて2発撃たれているのは、A に恨みがあったからなのかしら。それはわからない。犯人が A に恨みがあったのか、または A が女子高生二人をかばったのかもしれない。確かに自分より年下の子がいたら、自分が守らなきゃって思うかも。捜査時の状況は、まず女将と知人男性が発見した際に、鍵が開いていたこと、A と B は制服から私服に着替えていて、帰る直前の犯行だったと推測されていること。さらに被害者の周辺の床は血の海だったが、犯人はそれを踏まなかったことと、金庫に向かって発砲した痕跡はあったが、室内は特に荒らされた様子が、なかったことが挙げられている。金品が目的じゃなさそうなのはわかるけど、犯人の動機はいまいちつかめないわね。何の目的でこんなことをしたのかしら。これまでの話をまとめると、強盗の線は薄れているが、可能性としてはゼロじゃないんだぜ。お金や金属を盗んでいないのよね？強盗かもしれない根拠はあるの？事件前から事務所には、鍵がかけられていないことが多く、日中や夜間問わずに何度も空き巣に入られていたんだ。何度も空き巣が侵入しているのに、鍵をかけなかったの？だからこのスーパーは、不用心でセキュリティが、甘いスーパーとして有名だった。その情報は、犯罪者間で共有されていそうね。しかも事務所への入り口が、外に出て駐車場を経由した外部の、階段のみだったのも、セキュリティが甘くなる要因だった。ということは、生身の現金を、外部の人間に見せながら、移動することになるわね。A は以前から防犯について不満を持っており、周囲の人間に愚痴を言うことがあったらしい。私でも言いたくなるわよ。危ないもの。でも、どうして犯人はお金を盗まなかったのかしら？金庫のダイヤルナンバーを割り出せなかった説がある。なんか今一つピンとこないなぁ。話を聞く限りだと、やっぱり怨恨説が、有力だと思ってしまうけどね。警察も被害者の周囲人物を洗っていて、怨恨説を視野に入れているしな。金庫内にあった500万ほどの、現金を盗もうとした形跡がなかったし、犯人の動線はほぼ入り口と金庫の一本のみで、机を開けた形跡もなく被害者の血だまりを一切踏んでいない。怨恨と思える点はどんなものが挙げられるの？夜間店長で金庫のナンバーを知っている。A に金庫を開けさせるのは簡単だ。だが、それをせずに殺害したのは、怨恨説を浮上させる要素になる。そして3人は脳幹を正確に打ち抜かれていて、即死状態だった。こんなことをためらいもなくできる人間は少ない。ええ、
無慈悲で冷酷な犯行方法だわ。明確な殺意を感じるわね。他にも、事件の前に絵はカッターナイフを、同封された脅迫状を送りつけられている。手紙にはこのままだと命はないぞと書かれていた。どうして A はそんなに恨まれてしまったの？ A は気性が荒くて、激しい性格だったようだ。飲食店に男性と訪れた際は、その男性を強い口調で罵倒している姿が目撃されている。また、以前から金銭を貢いでくれていた男性とも揉めており、そういったことから周囲は、この事件は怨恨によるものだと考えているんだぜ。A が健全なお付き合いをしていなかったことが、この事件の原因になってしまったかもしれないのね。また、二人のアルバイトに関しては、激しく周囲と揉めた様子はなかったため、ただ巻き込まれてしまった可能性がある。そうだとしたら辛いわよ。しかも犯人は特定されていないんだもの。ああ。ただ、現場の状況から、プロファイリングは行われている。事務所内で犯人の靴跡は10個ほど、採取されていて、実行犯は、一人だと断定されているんだ。靴のサイズは26センチ、靴跡の付着物からは、微細な鉄粉と粘土、苔が検出されたぜ。鉄粉って、普段の生活で付着することはあるのかしら？これに関しては溶接の際に付着したものだと思われ、実行犯は溶接作業か鉄工所に勤務か、そこに出入りする人物である可能性が指摘されている。靴跡以外の物証はあるの？被害者の脳幹を正確に打ち抜いていたことから、銃の扱いに詳しくて、なおかつ打ち慣れていると推測された。犯行へのためらいもないなら、ヒットマンとか手慣れた人物である可能性があるわね。ああ、使用されたフィリピン製の、拳銃スカイアーズビンガム38口径は、性能が悪くて命中率の低い銃だったんだ。なのに正確に脳幹を撃ち抜くことができたなんて、犯人はかなり銃の知識があって、取り扱いに慣れている人物かもしれないわ。そして犯人とも思われる指紋も見つかっているが、犯人の特定には至らなかった。こんなに大胆な犯行なのに、証拠が少ない気がするわね。全く犯人の見当がつかなかったわけではないぜ。何人か有力な犯人候補がいるんだ。それはどんな人物なの？まず、暴力団関係の手紙を読んでいくぜ。この人は別件で拘置されていたが、別の拘置所の知人に宛てた手紙で、自身が事件に関与していたことを、示唆する内容が記されていた。さらにその中で、実行犯として、元自衛官の名前を挙げている。暴力団も自衛官も、場合によっては銃の扱いに慣れているわね。他には2002年に、愛知県で銀行強盗未遂で、捕まった当時70代の男が、この事件に関与しているのでは？との報道もあった。理由は何かしら？この男が過去に起こした強盗未遂で、使用した銃弾の銃痕と似ており、そして事件当時は八王子に住んでいたからだ。使用された銃は、メジャーな銃というわけでもないのよね。ああ、また他の情報だが、日本では旧都道府県で資産家宅を狙って、計17件の強盗を起こした、強盗団の主犯格でもあり、中国で死刑が確定していた日本人の男が、この事件に関する情報を持っていると、中国の公安当局に証言したぜ。その男に話を聞きに行ったりしたの？もちろんだ。これを受けて日本の捜査局がこの男に面会したところ、日本で強盗団にいた際に、八王子の事件の詳細を中国人メンバーが、知っていたと証言したんだが、この男は2010年4月9日に処刑されたんだ。詳しく追及することはできなかったのね。処刑は犯人に繋がる手がかりを、吐いてからにして欲しかったわ。悪いことをしたから仕方ない。でも、この男が語っていた、中国人メンバーの素性を、突き止めることはできたぜ。その人物は福建省出身で、日本での不法滞在を理由に強制送還されていた。だが、事件直前の1995年に密入国しており、2002年に不法出国した後は、難民としてカナダに移住していた。なら、その男から話を聞き出せるんじゃない？ああ、カナダも日本政府の、身柄引き渡し請求に応じ、引き渡しが承認されたぜ。男の弁護士がこれを不服として控訴したが、判決は引き渡しを認める内容だったぜ。この結果、日本での旅券法違反で懲役2年、執行猶予5年の有罪判決になった。しかし、結局彼から八王子の事件に、関する情報は得ることはできなかったんだぜ。口を割らなかったのか、本当に知らなかったのかな。また、指紋がほぼ一致している。日本人も犯人の候補に上がった。現場のガムテープを解析して、検出された指紋を警視庁が保管する。1000万人の解析データベースと照合したところ、2005年頃に死亡した日本人のものと、8つも特徴が一致したんだ。それは犯人だと思っていいんじゃないの？だが、警察や司法局が同一人物だと、判断する基準は12個となっていて、それを満たしていない。
ただこの男性は、事件の1ヶ月前に、息子が起こした交通事故により、被害者から多額の賠償金を請求されていた。お金に困って、支払いのために、犯行に及んだかもしれないってわけね。現場付近で目撃された白いセダンと、同様の車を所有していたのも、有力視されたポイントだぜ。しかし、この事件はこれだけ、犯人候補がいるにもかかわらず、今も未解決のままとなっているんだ。犯人候補は何人かいるけど、素性が判明していないか、すでにこの世にいないのね。ああ、残念だがそういうことになる。悔しいわ。逃げ切るなんて許せないわよ。この事件に時効はない。心から解決するのを祈ってるぜ。そうね。いつか捕まるはずよ。そういえば、霊夢はスーパーで、アルバイトをしたいんだったな。こんなことは滅多にないでしょうけど、ちょっと怖くなっちゃったわ。というわけで今回は、八王子スーパーナンペイ強盗事件について解説したぜ。それじゃあ、次回もゆっくりしていってね。